タン T シャツどうすんのそれ。ポチッと。ごちそうさまでした。あるの虫嫌いかもしかして。初めて。はい、気持ちいいね、あなた。はい、気持ちいいね。あれ気持ちいい。いいだし乗れた。ローストビーフもこれから作っていきます。あれ、お腹すいた？もう。汁入ってたのこれ。うん、堀西開けちゃうの。ありがとう。
春おはよう。ごちそうさまでした。お、いいね。ハンモック。はるちゃん。はるぴょんぴょん。怖いの？